FM Port. The time now is 4 p.m. シャモ、ラフベリーのラフな休日。2月23日日曜日、時刻は午後4時を回りました。4時です。はい、回りました。お元気でしょうか、皆様。皆様お元気ですか。ラフビーのゆうへいです。カズです。さてさて、スタートしましたな。2月23日ですよ。これ昨日ゆうへいくん誕生日の日ですよ。ですな。はい、ハッピーバースデー。ありがとう。30歳になりました。ねえ、みそじどうしますかね。頑張っていかなきゃなと思ってますよ。まあまあまあ、そうですよね。はい、まあ、男は30からってよく言う、よく言いますよ、ね、じゃないですか。でもそれ違うと思うんだよね。30はね、ただ老化する、やっぱり。あ、体の肉体面の衰え、肉体面もね、あとね、酒の残り具合もね、やっぱねダメですよね。だからもうね、ちょっと鍛えていこうかなと、うん、今一度この衰えた肉体にムチを打って、はい、ちょっとアンチエイジングを頑張っていこうかなと。そうですね、はい、ちょっとね、うん、そこで一件、あのちょうどいいメッセージ来てたんで紹介させてください。ぜひぜひ。はい、ラジオネーム秋葉のサトピーさんです。はい、秋葉区にお住まいですね。カズさん、ゆうへいさん、こんにちは。こんにちは。そしてゆうへいさん、お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。ゆうへいさん、今年は仕事以外で目標とかありますか。何でもいいので3つあげてください。3つ。私の目標は、ラフベリーの歌を歌詞を見ないで1曲歌えるようになることです。かっこ笑いということですね、うん、なるほど。3つ。仕事以外で、仕事以外で、仕事以外ね、じゃあプライベートってことか。そうだね。うんとね、もっと面白いことを言えるような人間になる、うん、そして、うん、1つ目ね、うん、尻滅裂なことを言わないようにする、うん、もう1つはもっとしっかりする。ああ、いいんじゃないですか。ちょっとね、だらしない、やっぱね、30過ぎてだらしない男ってのはね、どうかと思いますよ。どうかと思いますよね。どうかと思います。今完全にあと鼻で笑いましたけども。どうかと思わない。自分でも思ってるので、うん、そこをちょっと、うん、改善していこうかと。はい、改善して、まあ、ほんと3つじゃ足りないですね、僕の今年の目標は。今年の目標はっていうか、30の目標は、うん、なるほど、たくさんありました今。そっか、うん、そうだね、うん、まあでも上げたらキリはないよね。ない目標っていうか ね、一つ一つを達成できるように頑張っていこうかなと思っておる次第でございますよ。わかりました。はい、じゃあぜひ今年の30歳はちょっとしっかり、はい、しっかりね、した目標を今立てられたので、うん、頑張りましょう。じゃあ僕はもうね、半年ぐらいもう終わっちゃってるので、うん、30歳が、なのでちょっと あと半年頑張る。もうすぐ31ですか。そうすると今年の9月で僕は31ですね。31だって。もうだって年が明けて3ヶ月が経とうとしてるわけですよ。そうですね。まあ、でも4分の1がだって終わりますから ね。そうですね。いやー、2月の22日ということで、うん、ちょっとまあ他の話もしていこうかなと、うん、はい、先週2月14日、うん、バレンタインでしたね。バレンタインデーですね。バレンタインどうでした。僕バレンタインデー1個もチョコもらえなかったです。ブログにも書きましたけども、うん、次の日ね、うん、あ、そうですね、うん、その前日にも、前日じゃなくてその前の前、はい、そうだね、ベルヒサイという祭りで、うん、お祭り、もちじゃないや、お祭りだよね、フェスティバルだよね。 そこでライブをさせてもらった時に、うん、たくさんいただいて、嬉しいことにね。そうだね、いただきましたよ。でこの前の長岡でも、はい、たくさんいただいて、いただきましたね。はい、いやいやいや、いや、おかげさまで初めて、はい、見待つ、三松だっけ、うん、のシュークリームを長岡のね食べました。美味しかったね。最高でしたね。本当に美味しかった。後に、全然後に引かない甘さというか、うん、クリームがすごく滑らかでしたね。 それでなんかね、重厚感があるんですよ、このシュークリーム一つに。重みが ね、すごい、クリームの量が半端ないんだよね。詰まってるんだよね。すごく美味しかった。俺のような、もう本当僕のようなね、中がいっぱい詰まってるみたいな。面白いこと言おうとした。まあまあ、私30歳チャレンジしていこうかなと。はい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 。いやでも そんな感じで、うん、美味しかったですよね。美味しかったですね。いやありがとうございました。チョコもね、大島さんもらいましたか。奥さんからもらった。奥さんから。俺が作った。もらったって言わねえじゃないか。なるほどね、逆チョコ、はい、なるほど、さすが元祖塩系男子。塩系男子なんですよ、ね、はい、僕の中で今ちょっとブームなんですよね。なるほど。え、何が、何、僕たちはね、いやもう本当おかげさまで、皆さんのおかげで
本当皆さんのおかげで、なんかたくさんいただきましたってなんか、なんか胸いやらしいな、いやらしいからなんか言いたくなかったんだけど、今他の人が見つかんなかった。もうそういうこと言ってる時点でいやらしいわ。いやいやいや、大島さんに聞かれたことを返してるだけじゃないか。あ、そっか、大島さんって4回ぐらい言ってるな。言い過ぎだと今ディレクターから怒られました。これからも出して、ミスターですね。今更ね、出していきますよこれからも、はい、チームなんですから我々は、はい、そうだね。そんな、まあまあこんな感じで3人体制、はい、キャッチボールをしながらやっております。そうですね、はい、はい、今ねメッセージもいただきましたが、うん、僕らに疑問や質問のメッセージは、はい、FM ポートのホームページからか、メールアドレス raf@fmport.com、 ファックスは 025-240-7900 まで送ってください、はい、そしてお手紙は 950-8579、 FM ポートラフベリーのラフな休日まで、はい、待ってます待ってます、たくさんのメッセージお待ちしてます。はい、はい、ではこんな感じでね、あのオープニングからまたゆったりまったりゆるくゆったりまったり、はい、始めていきますか。やっていきますが、はい、その前に、うん、じゃあまず1曲、うん、聴いていただきましょうか。聴いてもらえますか、はい、じゃあちょっと勢いのいいやつで始めていこうかなと思います。はい、ただ聴いてください、ラフベリーで一輪の花。Na na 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 na
さて今週も始まってます、ラフベリーのラフな休日。はい、はい、今週はね以前から話していました、これスタってなってるねいました、いました、はい、ラフベリーに相談したいことを電話で募集した中で、うん、ちょっとまた気になる話というか、うお話ししたいなっていうことで、うん、今日また電話つないじゃいますか。最近多いですね。ね、嬉しいことですね。はい、たくさん待ってますので、はい、つないでいきましょう。はい、じゃあ早速呼んじゃいますか。アイちゃん。はい、こんにちは。こんにちは。ヤッホー。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。いつもありがとう。いいえ、僕こそありがとうございます。僕どっちかわかる？え、ゆうへいさん。正解。Yeah. ゆうへいです。ちょっとじゃあ、うん、僕たちから、はい、質問していきます。はい、よろしいですか。はい、失礼ですが今おいくつですか。31です。おっと、31歳。同じ、はい、同世代ですね僕らとね。はい、はい、そうだね。趣味は旅行です。旅行いいね。いいね。完全に今かぶっちゃったけどね。旅行いいね。ちなみにどこに行かれます？旅行は東京ディズニーリゾート。ディズニーランド好きだ。夢の国だ。はい、いいな。いいよね。僕ね、もうほんとちっちゃい頃から行ってないんですよ。行けてないんですよ。そうなんですか。ほんとにね、小学 1,2 年生の頃に1回行って、うん、はい、から行きたいなと思ってるんですけど、夢叶わずじまい。え、愛ちゃんは。私は年に2002年から毎年春、うん、秋と冬には行ってます。うん、マジ。相当なディズニーフリークですね。それね。大好きだね。ちなみに何が好きですか、ディズニーの。キャラクター、でも雰囲気とアトラクション。あ、雰囲気はいいよね。なんかでもいいですよね、みんなほらディズニー行くとつけてるじゃないですか。うん、つけるね。ファンタジーな感じが、うん、それなんか、ね、すごく素敵なね。すごいいいですよね。うん、あの場所だからできるというか、うん、すごく。やっぱあやちゃんもつけてるの耳は。はい、ダーフィーちゃんを。ダーフィーだ。なるほどね。ダーフィーってあれだよね、犬だよね。はい、クマね。クマ、クマ。全然あれ、ダーフィーってクマじゃないっけ。あ、それグーフィーか。似た名前がいるんだね。はい、うん、ごめんごめんごめん。全然さすが、全然いけてないだけあるね。、うん、俺ミッキーが好きだけどね、やっぱね。うん、なるほど。ごめんね、多分そうだよね。ミッキー好きってそうだよね。そうだよ、ね、じゃあ愛ちゃんもうちょっと質問してってもいい？はい。ラフベリーを知ったのはいつからですか？はい、彼氏と、うん、一緒にフリーバンダイのフリーライブに行った時、うんうん、フリーライブにですよね。あれ、うん、結構ねいっぱいやってるよ、バンダイのフリーライブ。そう、多分それで。あ、なるほど、ね、その中の一つでね。はい、どのくらい前ちなみに。でもまだ1年は経ってないんですよ。あ、本当。はい、そっか。ありがとうございます、来ていただいて。旋風か、旋風かな。旋風、あ、そうです。あ、本当。なるほど、ありがとう。ラフベリーでどの曲が好き。約束の歌と恋人岬。なるほどね。いや、嬉しいじゃないですか。彼氏と一緒に聴いてもらいたいですね。嬉しい嬉しい。愛ちゃん今外？はい、そうです。なるほど、ちょっと若干風の音が聞こえたから、はい、寒くない？大丈夫？大丈夫です。あ、本当？はい、じゃあ、愛ちゃんからのちょっと質問の本題へ行きたいと思いますが、はい、まず本題ね、うん、仕事でストレスを感じた時のストレス解消法って何かありますか？なるほど、なるほどね。うん、何かストレスを感じてるんですか今？結構、うん、職場が、うん、そこにもちょっと介護施設なんですけど、うんうんうん、なるほど。で、一応そこのやっぱり結構、うん、まあ、お互い入所おばあちゃんおじいちゃんは好きなんですけど、うん、やっぱり自分がそれをできないとすごい、なんでイライラをしたり。そっかそっか、うん、なるほど、ね。いやー、でも気持ちわかるな。カズくんね、うん、すごく先輩じゃないですか。先輩というか多分下手じゃない、ね、うん、僕より多分先輩かもしれないんですけど、うん、いや、まあでもそうだよね、業務に追われるっていうことだよね。そうです、はい、そうだよね。本来の施設というか、はい、なんていうのかな、業務に追われることってまずありえないことなんですよね。そうなの、うん、だって別にそんなものは職員の都合っていうか、はい、うん、メインはやっぱりおじいちゃんおばあちゃんだから、はいはい、なんかおじいちゃんおばあちゃんが
いかに居やすい環境というかね、そうだよね、 それを作るのが僕たち、はい、なんていうのか、僕たちって言ったら変だな、あの介護職をしてる人たちの役割というか、はい、本来そう思うんですよね。でもそれが現状じゃないんだよね、きっと、はい、それをできてないことに対する苛立ち、うん、例えばこの時間までにこれが終わってないから次の仕事が残ってる、だけどそれを終わらせないといけないけど終わらないから、やっぱもう自分がもうなんていうのかな、慌ただしくなるっていうか、結果おじいちゃんとかおばあちゃんを待たせちゃったりね、はい、ありますよね。そうです。でもね、それは分かる気がするな、俺も。仕事でうまくいかないときってさ、結構なんか周りに当たりがちになっちゃうよね、そのなんかその行き場のない気持ちを、なんかね、どれほどいかに自分の中でそれを、その気持ちを消化できるかじゃないかな、なんて俺は偉そうなこと言ってるけど、まあそれを解消する方法っていうのが、まあ僕たちから言うのは、まあそんな偉そうなこと本当に言えないけど、例えば本当旅行行くとか、息抜き、ね、温泉、温泉いいですね、ディズニーランドそれこそ行くとか、まあ毎回毎回は行けないだろうけど、とかカラオケとかさ。そうだね。でもさ、なんかその先にさ、いや、その休みの日になんかそういう予定があると、そこに向かって頑張れるというか、この日があるから今日はこういう、もうイライラするけど頑張って最後までやりきろうってなんか思えるかもね。なるほどなるほど、そうだね、だからなんかやりたいことっていうか、好きなことを先に見つけて、そのために頑張るというか、僕に関してはもう完全ストレス発散法がもう、あの居酒屋行くってことなので、はい、結果30、はい、そうです ね、 なるほどね、お酒を飲むということがもうストレス発散、ただね、最近になるとね、あの二日酔いになってる自分にまた余計イラつくっていうね、はい、いや夕方だからいいんですよ、僕たちのストレス発散法なんですよ、ね、ミスター王にね言ったんですよ、僕にミスター王が夕方だよなんですよ、まあ結果の好きなことを、はい、やる、やる、はい、そうだね、なんか溜まった時ほど好きなことのことを考えて、はい、好きなこと他なんかありますか、ちなみに、でも好きなことって結構やっぱり日中そんなに私も仕事行ったりしてるので、お休みの時は本当にもう、あの2月のアーティストとさんとかの CD を聴いたり、お部屋で結構くつろいてることがあったりしたり、いいね、いいね、あともうお買い物に行ったりしてるんで、はい、いいと思いますよ、毎日でも必ず1回はラフメリーの歌を聴いてるんで、よし、ありがとう、いいよ、はい、もっと聴いてもらってね、はい、僕たちが私が今、はい、一番嬉しいのは、あの、ゆうへいさんからいただいた、あのパネルの写真を毎回見てることです、あら、ワンマンの時に、はい、そうだね、当たったんだね、誕生日、はい、なるほどね、あのパネルの写真ね、大きいやつだよね、はい、あれ良かったよね、あの写真ね、そっか、どういうやつだった、ちなみにどういう写りだった、赤い、なんか多分巻いてるやつで、すごい正面にアップでドーンって、そっか、じゃあちょっと、あの彼氏さんに悪いけどね、そんなのね彼氏さんに悪いけど、じゃあもっともっとね、あの毎晩毎晩見ていただいて、はい、なんだよそれ、毎晩見ていたね、ごめん、毎晩見ないで、なんかそれがそれ想像したらすごい恥ずかしかった、なんかそっか、まあまあまあでもいいと思いますよ、好きなことをそうやってやるっていうね、愛ちゃんのストレス発散法ですよね、愛ちゃん、あら、あれ、もしもーし、もしもーし、もしもーし、愛ちゃんどっか行っちゃったね、どっか行っちゃったね、大丈夫、はい、ほんと、じゃあちょっと続きやろっか、はい、ちょっとじゃあ愛ちゃんから逆にそれ以外にも聞いてもらいたいことってなんかある、聞きたいこと、聞きたいこと、ラフメリーのお二人は、オフっていうか何もない時はどのようにして過ごしされてるんですか、ねえ、それ季節によって違うな、俺の場合は、これオフ、夏とかだったらもうアウトドア好きだから、はい、山行ったり川行ったり、はい、自然のあるところに行ってます、で癒されてます、あ、冬だともうね、はい、もうほんと寒いの苦手なので、
はい、もうね家にいますねほぼ、はあ、うん、家に、うん、ごめんなさい俗に言う、うん、引きこもりというか、ひょーい、だよそれ、いやほぼ家にいるって言われるよ、そうなるろ、ひきこもり何が悪いんだ悪いところ説明しろ誰が悪いって言ったカズは、僕はもうこの歌の仕事しなかったら、うん、もう完全にスノーボードですよね、冬は。おしゃれだね。いや、1年間で多分シーズンで僕3、40回行くんで。へえ、羨ましい、スノボーができる。いや、違うんですよ。家の近くの近所が、まあ田舎だから、はい。スキー場があるんですよ、僕の場合。上越でしたもんね、カズ。そうなんです。安塚の、安塚キューピッドバレーってとこがあるんですけど。キューピッドバレー。そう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 。あこがね、家から30分なんですよ。だからもうすぐ行ってるんですけど。そりゃ行くわな、うん。行くでしょ。夏は、夏何してんだろうな。俺逆に海あんまり好きじゃないから。ああ、私と一緒だ。あ、ほんと。へえ、なんで嫌いなの？私、海、私、肌が弱いので、海に入ると。うん、はい。そうなんだよね。そうなんだよね。なるほどね。まあ、こんな愛ちゃんとお話ししてるとね、時間があっという間に過ぎちゃって、はい、もう時間ですか、もうちょっと時間がそろそろねあれなんだけど、愛ちゃん答えになったかな、僕たち。そうだね、はい、ありがとうございました。大丈夫、はい、大丈夫、頑張れそう。ストレス感じたら、はい、ラフベリーの曲聴いてください、うん、はい、わかりました。元気の出るような曲、元気が出たらいいなと思って、思いを込めた、そういう風な思いを込めて作っているので、はい、なんか悩みとか感じた時は、はい、聴いてください、うん、僕らの音楽を、はい、うん、そうだね、わかります。ぜひ、うん、彼氏と一緒に応援していきたいと思うので、うん、ありがとう、はい、これからもよろしくはい、ありがとうございます。今日はありがとう、こちらこそ、はい、じゃあ、うん、愛ちゃん、うん、せっかくだから、はい、ラフベリーの好きな曲を、はい、さっき言ってもらった2曲から、うん、どっちか、うん、うん、リクエストしてもらえますか。恋人岬で、恋人岬で OK、はい、それ流させてもらいます。はい、うん、今日はありがとうございました。ありがとう、ありがとうございました。じゃあね、またメッセージください。はい、わかりました、ありがとうございます。バイバイ。はい、失礼します。失礼します。丁寧な子でしたね、うん、失礼しますって思いましたね思わず失礼しますよ、自分でも言っちゃったもんな。はい、オッケー、こんな感じで、じゃあ、まあこんな感じで、はい、今リクエストいただきました、うん、はい、じゃあ恋人岬を聞いていただけますか。はい、それじゃあ聞いてください、ラフベリーで恋人岬。マジな話で他人が来たら笑う、晴れ渡る大空の下二人、潮が香るシーサイドを歩いたね、また次の年もここに来ようね、照れながらお前は俺にそうつぶやいた、初めて芽生えた心の感情は、出会ってくれて本当ありがとうな。お前と知り合っていろんなことあった、別れだって考えた時もあったけれど、やっぱ俺お前しか無理っぽくて、喜怒哀楽どの仕草も全て隣で見せててよ、二人で見た恋人岬や海、どれも思い出で、こいつだけは話しちゃいけない、初めてそう思った、いつか年老いた夫婦になっても手をつないで歩いてよ、いつまでもお前と変わらず二人で歩んでゆこう。触れる春の暖かな風、狭い空
お送りしている曲はラフベリーで恋人岬、はいはい、リクエストいただきましたね、はい、嬉しいです、ね、ございます。はい、こんな感じでね、うん、ラフベリーのラフな休日ラフベリーのラフな休日、はいはい、メッセージをねまだいただいてるのでいただいております、はい、紹介いたします、はい、ラジオネームひーちゃんです。ゆうへいさん、かずさん、連日の制作お疲れ様です。体調崩していませんか？2月9日のラフ級での生電話ありがとうございました。そして繋いでいただきました、うん、2人にもらったアドバイスを胸にしまって毎日仕事頑張ってますよ。泣きたくなっても負けそうになっても頑張れてます、うん、もう少し今の職場で保育士を頑張ってみようと思ってます、うん、熱く熱く語ってくれて本当にありがとうございました。よかったね、うん、あの電話した時に ね、はい、やっぱひーちゃんすごい悩んでたから、ね、やっぱどういうアドバイスっていうかさ、うんうんね、正解がないじゃんか、そ う、 そういうのってだから人それぞれだもんね。そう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 、うん、でもその言葉一つがやっぱすごいとても重要だと思うんだよね、うん、僕たちもやっぱ悩みましたよね、あのことひーちゃんのどういう声、そうだ、ね、言葉をかけてあげられれば一番いいのかなと思ったけど、うん、でもこうやってね必死に言葉を探しましたね、うん、もうちょっと頑張ろうって言ってくれたってことはやっぱ届いたんですかね、こういうメッセージをね送ってきてくれたということは、うん、ちょっとは力になれたんじゃないでしょうか、うん、そうだね、うん、よかったよかった、よかったよかった、ひーちゃん頑張れ、はい、今度はぜひドラマについて語りましょうねということですね。オッケー、任しとけひーちゃん任しとけね、ドラマ2ですから ね、 俺がドラマを語ろう、俺がドラマをっていうか、うん、そうだね、ドラマの良さって何ですか。いやもうねキュンキュンしますよねやっぱりなんかねこんな年になってね、えっ、僕の中のおすすめのドラマなんかもうずっと変わんないですよ。ロングバケーションですよ。ロングバケーション、はい、見たことあります。見てましたよ、あれ中学生ですね確か僕らがね。そうだね、木村拓哉がね、あの何でしたっけ、ボーンとスーパーボールね、スーパーボールを投げる、スーパーボール、あれすごいと思わない？いや、あれ多分何回も撮り直したよ絶対そうだろうなただあれいいよねあれね、絶対あの当時真似したやついたよ、うん、まあまあまあ僕はしましたもん、僕はあの家でやりました家の2階の廊下から下に向かって。あ、本当に来るのかな、本当に来るんだよ ね、 来るんだよ ね、 本当に。ひーちゃん、じゃあ次ね、うん、ドラマで、うん、行きましょうよ、またメッセージください。はい、はい、そうですね、そんなこんなですかね。そうですね、お時間もそろそろかな、はい、あっという間の30分でございました。はい、はい、じゃあメッセージとかたくさんもっともっと待ってます、うん、相談したいことなどあれば、うん、FM ポートのホームページからか、相談じゃなくてもね、うん、何でもいいですよね、世間話でもいい、もう世間話でももういいです、うん、おすすめのドラマについて何か直接語るでもいいし、うん、いいと思う、いいと思う、うん、何でもいいよ、何でもいい、うん、真面目な話でも熱い話でも、うん、ラフな感じの話でもちょっと僕たちと話しませんか的なノリで本当そうやれたらいいね。あ、それはねやっぱ俺ら自身にもさ、うん、やっぱその力にもなるしね、力になる、なんかなんていうのかな、わざわざ電話したいって思ってくれるっていうかさ、うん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 、俺らとその気持ちってすごい嬉しいじゃんやっぱり、うんうんうん、って思います。ちょっとダメ、あんまね俺頭回ってないですよね、回ってないね、うん、ダメだね、うん、そんな感じでごめんなさい、はい、じゃあそんな感じの方は、はい、FM ポートのホームページからかメールアドレス raf@fmport.com raf@fmport.com ファックスは 025-240-7900 まで送ってください、はい、そしてお手紙は 950-8579 FM ポートラフベリーのラフな休日まで、来週の回までに送ってくれると嬉しいです。はい、はい、お待ちしております。たくさんのメッセージ、感想、ご意見お待ちしております。ラフベリーのラフな休日、ここまでのナビゲーターはラフベリーのカズとゆうへいでした。また来週、バイバイ、バイバイ。